今日は県内多くの小中学校で始業式が行われ、児童たちは気持ちを新たに3学期のスタートを迎えていました。鹿児島市の原良小学校です。新型コロナ対策として4年生およそ130人が体育館で、その他の学年は教室とリモートでつないで始業式が行われました。式では酒井俊則校長が目標を立てて努力を続けてほしいと話し、3人の児童代表が登壇して勉強や運動などそれぞれの3学期の目標を発表しました。僕の3学期の目標は、まだ苦手な教科がいくつかあるので、それを一つでも減らせるように頑張ることです。式の後、児童たちは教室や廊下を掃除し、学年の締めくくりとなる3学期を迎える準備を整えていました。私が書き初めで書いた字は、早寝です。寝室に本を持っていくと9時半が過ぎているのに読んでしまうことがあるからです。4年生の教室では、一人一人が冬休みの思い出と今年の抱負をしたためた書き初めを発表し、拍手を送り合っていました。冬休みはなんか門松を作りに行きました。で、まだ玄関に置いてます。3学期は100点をいっぱい取りたいです。夢に向かって頑張りたいなって。笑い芸人になる。とにかく人を笑わせるって。はい、ということですけれども、次のまた学年に向けて弾みとなるような、そんな学期になってほしいですね。そうですね。